こんにちは、さなきちです。今日もご視聴ありがとうございます。さなきち自分を大切にするラジオを始めたいと思います。それではラジオスタート。こんにちは、第115回さなきち自分を大切にするラジオのお時間です。はい、このラジオはスーパー敏感肌でアトピー持ちのさなきちが毎週水曜日21時にみんなからのお便りやお悩みに答えたり、等身大の自分を大切にするためのヒントをお伝えする楽しくてちょっと元気が出るラジオです。お便り、お悩みの投稿はコメント欄の一番上にフォームと公式 LINE のリンクを貼りましたので、そこからじゃんじゃん送ってください。チャンネル登録、ライクボタンもぜひよろしくお願いします。はい、それでは始まりました。もう初っ端からヘアバンをしています。でね、植物の話見てください。ついにね、カンパニュラを手に入れました。昨日ね、近くの直売所に行ったら売ってたの。それでちょっとね、遠い方の直売所は本当大量にたんまり安く買えるんだけど、そこは、ちょっと高いって言ってもね、このピンクが300円、紫が300円でね、 2束買って600円でした。このボリュームでね、やっぱりカンパニュラ好きだなと思って、もう興奮しちゃった。あー、カンパニュラだと思ってね。そう、あー、やっとこの季節になったなと思って。で、鉢植えも売ってたの、カンパニュラのね。で、ニョキってこう生えてるのね、鉢植えに。だからこれは結構ね、これ切っちゃったら何、鉢はどうなっちゃってるのかなとか、お花農家さんのことを考えたりしました。で、カンパニュラでしょ。それとハイビスカスもね、順次黄色と赤が咲いています。それで、そう、今肌がひどいっていう動画を、毎日のように、毎日撮影していて、でも編集が追いつかないから、2日に1回とか3日に1回のペースでアップしてるんだけど、もう本当にもう大量の人からもういろんなアドバイスが私のところに集まってきていて、それですごいのよ。公式 LINE の方とかフォームとかにも、もうこうした方がいいですよ、あれしちゃダメです、これしちゃダメですがいっぱい来ていて、ちょっとね、すごいたまに答えちゃうなっていう時はあるんだけど、それでね、でもね、自分 の, 考えて自分のいいと思ったことをやろうって思ってるから、みんなの気持ちをありがたく受け取っています。それでね、面白かったっていうかね、そう、義理のお母さんもこう YouTube すごい見てくれてるのよ。そしたらこの間夫がさ、あれ、そういえばなんかお袋から LINE が来てたなって言って、それでね、なんか早苗さんが辛そうですっていうのが、なんか俺のところに来たぞっていうふうに言っていて、でね、なんかお母さんなりに私がここ首がね、かゆいとか熱持ってるっていうのを動画で言ってるからさ、夫宛に、うちにね、冷たくなりすぎない冷えピタがあるんだけど、なんかの機会に渡せないかしらって言ってね、夫に連絡してきてさ、多分車で運転して夫がなんかの時に、実家に来た時に早苗さんに渡したいって思ってくれてるから夫にね、言ったと思うんだけど、なんかさ、その気持ちが嬉しくて、多分私に送ったら、なんか早苗さん今しんどいしね、直接送るんじゃなくて息子に送ろうと思って、あ、お母さん優しいなって、本当なんかその夫に言って、多分必要そうだったらあなたが取りに来てちょうだいみたいな感じだったと思うんだけど、優しいなって思った。で、みんなもさ、本当になんか自分のことのように私のこと心配してくれて、
まあみんな本当いろんな経験をしてね、これがいいって思ったことを言ってくれてるんだろうなっていうのは伝わってきて、そう、気持ちは本当にありがたく受け取っています。それを実行するかどうかね、また別の話で、ね、小豆の話、小豆があんまり映ってない小豆ファンの皆さんすいません、こんな感じで映ってるかな。このカンパニュラがさ、うまくちょっとまとまりがつかなくて、この紫のも見せたいと思うとさ、なんかそう難しかった、今日お花を置くのがね。それで、そう、小豆はね、すごい羽が今もうガンガンに抜けていて、ほら、こうやってカラカラカラって言ってね、多分お尻がかゆいんだと思うの、私と一緒でね、こう抜けた羽をこうやって拾って瓶に入れています。でこれはね、たまったらなんかちっちゃな羽毛布団みたいなのを作ろうかなと思って、今日はね、数えながら、こういつもねしまってるんだけど、今日はね100本抜けてました。もう大変だよね、小豆ね。そう、体がねしんどそう、羽がね、羽の付け根がかゆいんじゃないかなと思って、見守っています。見守りつつ、お互い辛いねって声かけて頑張ろうねっていう話をしています。で今日の飲み物は常温の水常温の水で、最近あったかいお茶とか飲んでないな。お水がぬるくなってきたからお水飲んでいて、でもね、そんなにね、ガブガブは飲んでないのよ、私が。朝の一杯とちょこちょこ補充してるっていう、そういう飲み方をしています。で今日の洋服はまた前も着たこのね、ビュルデサポンのカットソーで、このね、気に入ってんのよ、なんかこう面白いでしょ、背中の丸いところとこのタックが入ってるのが。でサマンサモスモスのガーゼのスカート、もう一個黄色いのがあるんだけど、やっぱり気持ち的には赤を着るとやっぱ上がるなと思って、いつもね最近はこのスカートを履いています。で今日はね曇りなの、それでちょっと寒いみたいなんでね、最高気温昨日の夜見た時17度ってなってたから、またねこの寒の戻りっていうか、もう寒なの、もう5月なんだけど、ほんと寒いのがちょっと体調がねガクンってくるなって、それしんどいなって思っています。で私もこの時間がすごい楽しみな時間、肌はいろいろしんどいけど、そう、自分の体の声、心の声に耳を傾ける時間なので、みんなも一緒にね自分を大切にして、ラジオを楽しんでもらえたら嬉しいです。最後までお付き合いください。はい、それでは今週の肌の調子に行きましょうかね。さなきち、今週の肌の調子。わー、なんか小豆を見てたらわーを言うの忘れちゃいました。で今週の肌の調子なんだけれども、今動画で紹介してるのは結構前なんだよね。タイトルのところに日付を入れてるから、それで追ってもらうと経過が分かりやすいと思うんだけど、今日はね5月16日 の月曜日なの。水曜日放送だけど、月曜日に撮って、水曜日に向けてね準備していくっていう感じなんだけど、昨日から、脱風呂浴びても1分シャワーっていう感じで、こっから上はね全然濡らしてないの。それでそういう状態の報告と思ってください。でね、よくないよ、よくない、非常によくないけど、でも髪を切りましたの時の炎症真っ只中はちょっと抜けたかなっていうふうに思っていて、すごくこんな感じで肌はねボロボロです。これね、で今眉毛もかゆくて描くのやめました。
でも一時期 の, ほっぺたがここがもうボーって燃えるように熱いっていうのはなくなって、で首も今枯れてきています。これまあ脱風呂の効果、濡らさないっていうのが皮膚がね、ダメージが少ないっていうのは今改めて実感しています。でもね、この耳の裏とかこうすごく昨日夜痒くなっちゃって、この汁がさ、汁が本当私苦手だから、汁でこうなんか汚れた感じになってる のをやっぱり洗いたいっていうか流したい。もともとお大丈夫か大丈夫か、落ちちゃったね、あずき、大丈夫大丈夫、そうそうそう、無理、そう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 、動揺しちゃった、結構ねこうやってね、やっぱり羽が生えてないから飛ぼうと思ってもジャンプ、飛びながらジャンプしても落っこっちゃったりするのよ。それが心配。そう、それで何の話してたっけ、あ、そうそう、汁がねちょっと流したいっていうのがあって、でも今すごく汁が出ちゃった時は、まあ、ちょっと今日ここはねちょっと流した、お風呂でっていうか朝ね水シャワー1分シャワーで下半身浴びたって、ここだけちょっとこう流しました。でその流した時にさ、こう自分から立ち上る匂い、やっぱりその汁の匂いみたいのが分かるんだよね。汁臭いっていうか、それがねちょっとやっぱりああ良くない状態なんだなっていうか、こういろいろ内側から出たがってるなっていうのは感じます。で首ね、まあでもこのまま濡らさないでいたら皮膚の回復が早いのかな。濡れるとそこから立て直すのが結構大変で、やっぱり皮膚もふやけるし、だからどこまでやれるか分かんないし、あんまり無理しないようにしたいなと思うんだけど、濡らさないようにっていうのをやってみようと思っています。でとにかくさ、この耳の裏がもう今はねちょっとムンムンしてて辛い状態でね、この間ね整体行ったのよ。で整体に私すごくいつも期待しちゃうっていうかね、体が本当に楽になるから、体の感覚として今までもう10年以上通ってるんだけどさ、まあ行った時にすごいよく眠れるっていうのと、その後こう頭の中が空っぽになるっていうか、瞑想した後みたいな状態なのね私の場合。だからそれまでずっと眠れないっていうのが、その整体をきっかけにちょっと好転するんじゃないかなっていうふうに期待してたわけ。そしたら案の定、まあ本当整体で爆睡し、その日の夜からちょっと眠れるようになったのよ。だから多分自律神経が少し整って、その夜寝るっていうのがねできるようになったのかなって思っています。だから本当その前はね1時間半とか2時間おきに起きてたけど、細切れに起きてたけど、その細切れも全然寝れてないわけよ。ほとんどもうかゆいかゆいかゆいってただ目をつぶってるだけで、ああもうダメだ起きるっていう感じでね。でもその整体に行った後、細切れの駒が寝てんのよ。それはねやっぱり大きい。でその後日曜日も細切れながら結局ね9時間ぐらい寝たの1回。そしたらねやっぱりねその後違うんだよね、肌の感じとか。あ、睡眠って何？私は何かを塗ったりはしないけど、何か塗ったんじゃないかって思うぐらい、こうちゃんと内側から皮膚が治ろうとするっていうのがねよく分かりました。それで今そう今回の件で体 の皮膚の変化ね、まあ、この辺もすごい痒い、脇も痒い、あとももとかふくらはぎとか、まあ、お尻もそうだよね、まあ、脂肪っていうかがあったところ、お尻は出てたけど、ももとかこのももの付け根とかね、こう鼠径部のところとかすっごいかゆいの。本当になんか内側から
プツプツプツっていうのがね、なんか出てきてて、書いてないのにこうなんかこう出てきて、こういうね、まあ、よく見えないと思うけど、こうなんかプツがね、プツができて、それがすごいかゆい、いろいろと、うん、まあ、私は溜まったものが今出てるっていうか、まあ、漢方の添加物とかね、まあ、あとはねちょっと過剰なタンパク質、まあ、タンパク質取った方がいいって言ってくれる人もいるんだけど、今は私はその方法を選択しています。すごいかな、体の変化っていうか、今もなんか全身がかゆいっていうね。まあでもこの熱がもうすごくもう熱い、もうポッポポッポ内側からマグマみたいにっていうのは、一旦この首顔に関しては落ち着いてきてるかなって思います。まあこのままね、ほんと経過してほしい。だから汗かくとちょっと今の状態はシャワー浴びないっていうのだからね、昨日は筋トレしたりとかスクワットしたりとか、あとヨガマット引いて太陽礼拝これやって、まあ、ちょっと汗かくけどそんなにこうダラダラっていう感じじゃないから、やっぱり気持ちいい運動すると体が体力はやっぱりついてきていて、太陽礼拝ってこう決まったね動きをするルーティーンでこう繰り返してやっていくやつがあるんだけど、それのこうちょっと腕立てみたいになる瞬間があって、その時も全然もうできちゃうわけ、腕立てがあーもうなんかね、肌は悪化してるけど、なんかそれに伴って運動頑張ろうってやったらもうすごくムキムキになってきたっていうか、体力ついていい点もあるなって思っています。で、手はまたそのね乾燥してきてるからちょっと赤切れできたり穴が開いたりしてるけど、まあまあキズパーパッドでちょこちょこ補修したりしながらやり過ごせています。そう、あとねちょっと取り留めのない話になっちゃうけど、まあ、この肌の悪化のきっかけっていうのはいろいろあると思うけど、まあそのやっぱりストレス心配事がすごくあって、それで体と心がちょっと疲れちゃったっていうのもあってさ、でね、まだそれは現在進行形なんだよね。だけどやっぱり体にこんなに出たっていうことは関わり方を考えないといけないと思って、自分でこう変えてきてる部分はあってさ、でまた昨日ねその心配事がちょっとこう再燃したっていうか、まあ、状況がちょっと変わって、一瞬あこれまた肌ドーンってくるかもって思うぐらい気持ち的にはダメージを受けたわけ。でもなんかやっぱりちょっと学んだっていうか、学んでたんだなって思ったのは、一瞬ねすごいねやっぱりブワーって肌が痒くなったの、その出来事があった時に。で、まあ、ちょっとねガリガリってやってね、ちょっと脇もね触り出しちゃったわけ。あでもこれあれだって、これそのストレスで痒くなったけど、本当にすごい痒いわけじゃなくて、そのなんかストレスからこう何惰性でもうなんかそのやり場のない気持ちを皮膚をかくことでこうなんていうのかな、こう紛らわそうとするっていう、いうかさ、あとはこうちょっと自暴自棄になるっていうかね、もういいやっていうか、もうやけくそみたいな感じで書いちゃう時ってあるじゃん。なんかそれになりそうなことに気づけたのよ。あこれそうこれ来たと思って、痒かったけどちょっとガリガリってやるぐらいで止められた、なんかそれが良かったなと思って、あとその、まあ、問題と自分をちょっと切り分けるっていうかさ、これはコントロールできることなのかコントロールできないことなのかっていうふうに考えたら、コントロールできないことだっていうふうに思って、私のやれること何かなって考えて、そのやれるところだけやったっていうふうにしてさ、でまあお兄ちゃんと弟にも連絡したりしてね、でそしたらお兄ちゃんが、サナエさって、もうサナエやれることやってるからもう考えるなっていうふうにね言ってくれて
まあさすがお兄ちゃんだなって思ってさ、まあ、そうだなって。まあでもふっとね、こうふっとこう差し込んでくるよ、差し込んでくる。で、思考それに支配されそうになるけど、いやいや、もうそれはもう私の手を範疇を超えてるっていうふうに思うようにして、ちょっとこう天に運を任せるじゃないけどね、こう自然の成り行きみたいなところにお任せするしかないかなって思ったり、なんかそんなことをね考えながら、だからちょっとセーフっていうか、あのまままたドツボにはまってたら、またあの悪化の、ゼロからスタートしちゃうと思ってね、そこが少し成長したのかなっていうか、自分が学んだことを生かせたかなっていうふうに思いました。でも全然そんな私冷静な 人間っていうわけじゃないし、なんかすごく何でもできるとかじゃなくてね、もうほんともがきながら、もうほんと葛藤してのたうち回りながら、なんか体で感じたこと、体で感じたことしかっていうかね、それしか実践できないっていうかさ、頭で分かってるだけじゃやっぱりダメで、本当になんか苦しみを伴って経験したことじゃないと私なんか実践できないなって思ったりもしました。はい、それではこの辺にして。もうさ、こうやって喋りながらもさ、膝の裏がもうすごいのよ、かゆくて。膝裏はね、久々にね、ステロイド使ってた頃の、膝がバーンってもうめっちゃ荒れてるみたいな状態になっていて、汁もね、すごい出てきています。はい。で、みんなも肌の調子どうですか？ コメントにね、たくさんいっぱいみんな書き込んでくれてありがとう。もう全然返信する余裕がなくてごめんね。それで、私も悪化してますとかね、僕も悪化してますっていう声が、たくさんあって、ああ、一人じゃないんだなっていうふうに思ってます。で、ぜひね、近況とか、肌の調子とか、まあ、いろいろとね、大変な中、みんなも頑張ってると思うから、コメント欄とか、公式 LINE とか、フォームにね、お便り寄せてもらえたら嬉しいです。はい、それでは お便りコーナーに行きましょうかね。お便りコーナーはいつもの作詞作曲にいりちゃん、さなきちラジオテーマソングのベストフレンドをかけて途中からお便りを紹介したいと思います。さなきちさん、いつも拝見させていただいております。最近のさなきちさんが辛そうなので、お悩み相談ではなく応援のメッセージです。自分は41歳で、さなきちさんと同じぐらいですかね。30歳の時に脱ステして、ゾンビの日々を大阪の病院で過ごして、その後は綺麗な肌を取り戻しました。ですが、コロナ禍での生活リズムの変化と会社が解散となってしまったことで、去年から一気に悪化しました。
最近は良くなりつつあるので、おじさんながら就職活動を始めています。もともと台湾系の会社にいたのですが、お客さんの紹介で青葉台にある漢方薬を始めてだいぶ楽になりました。先生には皮膚炎患者は内臓が弱いとのことで、生野菜やホットのコーヒーやお茶などの体を冷やす食材とのことで禁止されており、温かい白湯を飲むように言われております。佐々木さんは手作りの美味しそうな野菜ジュースとか常温のお水を取られていますが、白湯だけを飲まれたら良いかもしれませんよ。共に頑張りましょう。 YouTube 応援しています、というけんちゃんけんちゃんありがとう、応援メッセージですって言って送ってきてくれたのですごく嬉しかった。大阪の病院で過ごしてっていう風にね、大阪の多分阪南中央病院だよね、そこで過ごして綺麗な肌を取り戻したっていうのはやっぱりすごいなって思いました。でもやっぱりこのコロナ禍の影響ってあるんだなってね、本当生活リズムの変化、うん、めっちゃあったよね、生活リズムの変化。あと会社が解散となってしまってっていうのね、本当に大変な状況だったなって思います。その職を失うとかさ、仕事ができないとか、やっぱりなんていうの、生活の根幹に関わるし、特に肌がねひどくなって仕事できないとかって、こう気持ち的にも先の見えない中でさ、こうメンタルがこうやられるっていうか、自尊感情みたいなのもさ、肌がただでさえしんどいのに、その仕事もままならないみたいな状態って本当にね辛いと思うので、良くなりつつあって、まあ、おじさんながら就職活動始めていますっていうのはすごい頑張ってるなっていうふうに思いました。うん、なんかね、けんちゃんすごくいろいろとゾンビ時代も経験し、まあ、自分でね、自分の肌をどうしていくか考えて、それで行動に移して漢方を始めて、けんちゃんはねだいぶ楽になったって、本当良かったなって読んでいて思いました。でここに書いてくれていること、生野菜とかさ、そういうの体を冷やすっていうのは、まあ、私も重々承知していて、私もさ昔こう脱して始めて食事療法してる時に、まあ、マクロビオティックやって、まあ、陰性とか陽性とかさ、体を冷やすものとかそういうのすごい勉強してやってさ、で7年ぐらいはかなりねもうガチなやつやってたのよ。だからこのけんちゃんが書いてくれてることね、もうほんとそうだよねっていうふうに思いました。でまあコーヒーも飲まないでしょ、私お茶も飲まないで、カフェイン取らないっていうのもやっていて、で今はね、まあ、野菜ジュース飲んでます常温の水も飲んでます。そう、それで本当気持ちはありがたく受け取りね、けんちゃんの気持ちはありがたく受け取り、こういうことを分かった上で今やってるっていう感じかな。みんながいろいろねアドバイスくれてることもまあ、ほとんど、まあ、分かった上で今このスタイルを今、まあ、取ってるっていうのはあるかな。うん、もう試してみて、まあ、体で分かったことを実践していくっていうのが、まあ、私のスタイルかなっていうふうに思ってるからね。でけんちゃんもね、共に頑張りましょうっていうふうに言ってくれて、あ、ほんと頑張ろうっていうふうにね、けんちゃん頑張ろうねっていうふうに思いました。うん、みんなさ本当にさ人に歴史ありって、この間ねコメントに書いてくれた人もいたけど、本当そうだよね。みんなの肌の状態とか今の、まあ、メンタルの状態とかさ、そういうのってそこに至るまでに本当にいろんなこと経験して、今この瞬間ここにいるわけじゃん。だからさ、なんかすごいよね人って。なんかそんな風に思うかな。なんかみんな普通の顔して生きてるけど、私だってこうね、肌がすごい荒れたまま外出て、まあ普通の顔して歩いてるけど、まさかさ、そんな全然眠れてないとかさ、他の人から見たら分かんないじゃん。だから私たちはね、普通の顔して生きてるけど、本当にいろんなこと経験していっぱいさ、心の中で泣いたりさ、まあ、実際に泣いたりさ、ね、胸を痛めたり苦しんだりしながらみんな生きてるんだなっていうふうに、うん、思います。はい、じゃあね、
またね、みんなからのお便りも待ってますので、ぜひ寄せてください。あ、ちょっと少し日が差してきたかな。で、今朝だからね、だんだんこの後もっと明るくなってくると思います。で、今日は YouTube 編集して、もう少し大学の授業の準備もあるから、その準備もして、で、今ね、思いのほか YouTube 頑張ってアップしてるんだけどさ、結構 YouTube の編集ばっかりしてるから、時間の使い方を考えねばっていう風にね、今ねちょっと悩んでる。で、このヘアバンドを紹介してほしいっていう風に言われたんだけど、これね、メルカリで探してごらん。メルカリにね、ヘアバンド結構売ってんのよ。それで、ターバンっていう風に調べてね、それで買ったりしています。あと、意外と雑貨屋さん、自然派の雑貨屋さんに置いてたりするから、こう見かけた時にお店入って、そこで綿素材のヘアバンドを探したりしています。またなんか見つけたらね、紹介するね。で、今ね、3本持ってるんだけど、これが一番ね、私自分に似合ってるかなって思ってるの。黄色いのは可愛いんだけど、やっぱりこうシックな感じの方がヘアバンはね、合うのかなって思ったりしています。はい、それでは小豆はね、また今週も出しません。ほんと出したいんだけど、やっぱりね、さっきこの中でも下に落っこっちゃったぐらいだからさ、飛べないっていうか、ちょっと小豆ファンのためにちょっと近くに、相当近くに寄せましょう。見える。そう、なんかこうやって頭下げてるとさ、切なそうに見えちゃって心配になっちゃうんだけど、まあでもすごい、食欲はすごいです。もうパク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 、本当に今栄養とってね、羽のための栄養をとってるっていう感じ。はい、あずきさん、みんなにね、挨拶できないねはい、じゃあ今日はここまでにしたいと思います。そう、またね、来週元気にお会いしましょう。今日も最後まで聞いてくださってありがとうございました。さなきちとあずきでした。バイバーイ、あずきー。